牛乳忘れた。穴開いとるし。いや大変。よし。水わからんわ場所が。入れすぎた。よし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 。あちー。さあ、そっか。パン焼いてみた。おいしい。雪降ってきた。おいしい。でももっと弱火でじっくり焼いた方がいいなこれ。中が生焼けだ。
男。まあパセリ欲しかったな。パセリじゃないや、セロリや。セロリ欲しかったな。冬瓜も欲しかったな。結構入るな、これ。結構入るな。あららららら、なくなっちゃった。コンソメ。どんくらいかわからんぞ。まあいいや、塩も入れときゃなんとかなる。寒いと思ったけど案外余裕やな。なんか走ってた。なんかナスが浮いてきて大変なことになってる。やっぱ入れすぎたな。
冷たて。あいつようやっとったわ。冷たい。あれ引けるようになったのにな。これやべ、手冷た。ちょっと無理だわマジで。手冷た。練習しよう。さあできたかな。うわー、すげえきたね。いただきます。熱っ熱っ。うわー、ラタトゥイユ、チキンラタトゥイユ。チキン入れるとこ取るの忘れてた。いただきます。おお、うまっ。うまっ。パセリ入れるの忘れてた。せっかく買ったのに。うわー、パセリってどんくらい入れるもんなんだろう。パンカッチカチだ。うまい。うまい。葉っぱかこれ。よくわからん感じになっちゃったな。うまっ。